どうも、キスケです。今回はビルドトルネコを使っていくんですけど、ネネとか、道具や、スタミナの種とか、もう種を使いまくってやろうかなと思います。なんかキラーマジンガーを使うにあたって、結構デボラがなんか主流みたいな感じになってるんですけど、こっちはもう種の力で、種を植え付けて、盤面すごい強いことにして、でレッドプレデターでひっくり返して、なんかキラーマジンが投げていくみたいな、はい、そういう感じでいこうかなと思います。まあ序盤ネネ引けるかどうかでだいぶ変わってくるとは思うんですけど、まあそこは運を手に任せてということで、ちょっと戦っていこうかなと思います。よければチャンネル登録と高評価ぜひともよろしくお願いいたします。 Twitter のリンク概要欄に貼ってるんで、よければフォローもお願いいたします。それではランクマッチやっていきましょう。はい、マッチングしました。高校引いて魔剣士ですね。また魔剣士、もうむちゃくちゃ多い、死ぬほど多い魔剣士もう5回に4回はマッチングしてるわ、ほんま。廃止してくれへんかな魔剣士。どうですか、ダメですか。最近のライバルズの動画はなんかほとんどの対戦相手が魔剣士なんよね。それだけ多い、ほんま嫌になってくるわ。でどれも何の変哲もない毒ピサロなんで何の変哲もない、何のひねりもない毒ピサロなんで、ちょっと嫌になってくるよね、さすがに。なんか戦っててもね、あんま楽しくないんだよな魔剣士マジで。はい、ドン幸せか。おお、力、私の出番だな。どうしようかな。あなたに癒しは、シーゴーレム置いてもいいのかな。かわいい、もうかわいいですね。戦力奪え、あーよかった、戦力奪えちょっと強かったからね。あらなんてこと、なんてこと、かわいそうに。まあこれシーゴーレムかな。シーゴーレム置いて、で種つけて強くしてみたいな、どんどんでっかくして、命いいよ、バランスいいねこの道具屋。有料店かもしれない。タオドラキ、ちょっとどういうデッキか全くわからんどういうデッキか全くわかりません。まあ、分からなくていい、理解しなくていい、勝ちゃいいんでね。でも結局あれでしょ、泥を回して毒なんでしょ結局そうなんでしょ。おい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 、やばいぞそれは、それはやばい、むちゃくちゃしよんな。魔王の卵出さない、毒出さない。ちょっとタメトラ怖いんでね、ちょっと回しとくか。ワンチャンがあるんでね、ほんまに凍てつく波動とか入ってるピサロとかおるからさびっくりするよね。どっせい号泣ぬりゃ、もうドクピサロは早期決着やわ。それしかないわ、頑張ろう、頑張るしかない。それもね、あんま入ってる人いないんだよな。出たー、ワンパターンすぎるわ。
魔剣士マジで。どういうデッキなのこれ。どういうデッキこれ、ほんまによくわからんねんけど。おじさん、おじさんよくわからないよ。牧場かな。よっと、あらよっと。そしたらどうしようかな。結局なタイプ G、 タイプ G 置くのもなんかなって感じですよね。トゲでいっか。これでいいや。はい、エンド。チョコタワー。まあワンチャンほんまカードバランス調整で毒ピサロがいかれる可能性もあるっちゃあるよね、ほんまに。エスターク、我が名はエスターク。いやつえな、商人って言ってますね。あ、そうか、同じあれか。ふふ、とっておきですよ。ふふふふふ。ブラバニ。地獄強いね。違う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 。はい。ブラバニが生き残るんだよなこれ。最高。マジ感謝。タイプ、ああどうしようかな。タイプ G 置いとくか。いいのにつけとこう。あ、エンド。まあこれでポイズンキスとか入ってた時はタイプ G 残ってくれるんでね。まあ悪くはないでしょう。おい、ドラドやろこれ。マジクソゲー笑た。ほんまクソゲーで笑うわ。何もできんやんけこんなん。倒せない。ほんでスタミナ、何も言えねえ。まあこっちか、エンド。まあ次レッドプレデターで取れるようにしとこう。現状使用率とかどうなってるんでしょうかね。お、劇場違う。ああまたか。ああいてつく。なんだ嘆き。4点か。負けですね。負けですね。マジの神ゲーやと思うこのゲーム。負けです。おもろすぎ笑った。はい、マッチングしました。高校引いて占い師ですね。やっていきましょう。まあタイプ G は序盤にいらんか。はい、まあ悪くないですね。さて何にしようかしら。振り袖ミニア可愛いよね。指導か。指導ミニアも強いんよね。ティア1にはいかなくとも、ティア2ぐらいには位置づけてんのかな。銀のタロット。
お手に任せて。イエーイ。あーエンド力かダブったぞーい。全然優良点じゃないな。まあ、次の段でね、建物破壊するようなカード出てきてもおかしくないと思うんだよな。思いません？そう、僕はそう思います。はい、展開していきましょう。指導ミニアってどんな入ってんのやろ。23悪くないよ。力、おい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 、どうなってんだいこの店は。クレーム入るぞ。ゴルドン、おお、でか。25はでかい。25はでかすぎんだろうねえ。そしたらね、力使うか。こんないらんよな。はい、力つこて。で、回すか。ねね欲しいけどね。あー、オッケー。はい。はい。まあ。力一個は置いとこう。エンド。これ。ワンチャン指導に一発で取られちゃうからさ。お、幸せは悪くないんじゃない？何にしようかしら。インプケイオス。外れろ。残念。外れろっつって。いやでも多分奇数カードはまあ入ってるとは思うんでね。息の根止めてやるぜ。ぶっ壊れろ。で、次の段指導か。お手に任せて。道具屋悪くない。あー、でんだ。もう盤面ちょっと強していきます。はい、フェイス。これ運命の一つ。ガンガン強くしていく。どうする。まあスーパーカーでもいいよね、次のターンね。さあぶつかってくる。んでレベル2使いたいよね、指導ね。早よ出したってしゃあないんじゃない。サイコロン残ってほしい。おお、なるほど。神風めちゃくちゃ除去してくるやんけ。めちゃめちゃ除去してくるやん。これどうしよう。トゲ坊主、むずいな。むずいわ。エンド。ほい。さて、まあ相手指導を使いたわし、しゃあないから、多分このタイミングぐらいで使ってくるのちゃうの。ですよね。このタイミングで使って、で、スーパーカープラス、アタックの低いケダモンで取っちゃいましょう。エンドでしょ。うん、OK。いや、ぶつかっていっか、デブ猫。しゃ。スーパーカー置いて、まあユニット残し、いやーでもそうか、
ちょっとリーダー暗いすぎるとあれなんだよな、指導でリーサル取られちゃうんで、それはちょっと避けたい。エンド。はい。おなごにボディアタック、ピューン。グラバニーいいよ。リーサル近づいてってるね。ほら悪くない。最初何点だ、3点か。まあでもこっから指導回復もできるからちょっと怖いな。上位中太陽か。まあこれはしょうがないな。燃えていく。もうそろそろ死んでいいけど。見せてやるぜ。俺たちの必殺技をな。だ。劇場。私のターン。なるほど。どうしようかな。プレデター悪くないけど、何かユニットがいないとな。でしかもあえて逆転への兆しも入ってるからさ。厄介よね。厄介厄介。ユニット出てこうへんやろ、もう、賞味。賞味なお話。エンド。とりゃ。無理やりすぎるな、取り方が。無理やりすぎるぞ。無理やりがすぎるぞ。10点。まあ、キラーマジンガとか引ければなんかわりかしね、盤面的には通用できるかなと思うけど、俺は引けないんでね、こういう時。ただホメロス来いって言ってホメロス来るからな。ワンチャンありそう。うん、ダーン。はい、動物虐待ね。動物愛護団体が黙っちゃいねえぜ。まだ8コストも余ってんのか。インプ。なかなか読みづらい未来だわ。うわー、ありがたい。ありがたい、ありがたい、ありがたい。これ美味しいよな、さすがに。私は彼を待っているわ。インプ使わない。なるほど。俺に任せる。地獄。ああ、でも倒しときたいっすよね。さすがに、インプ。ああ、でもいっか。プレデター後にするか。ちょっと展開して。こういう感じで。いかがかな。掘り出し物ですよ。エンド。タイプ G。 次5点か。レッドプレデターもとんでもないことになるけどな。速攻で走ってくれへんから、なんかバグで。なんかのバグでいいからさ、走ってくれへん。タロットフリングミスれ。しょうがねえよ、これもうどうしようもないぞ、正直。何もできん。来ない。どうやら私の舞台に上がらないといけないようですね。何もできないですね。5点か。ハンフリーは意味ない、まあ、これしかないな。エンド。ブラバニクイーン。ああ。
5点ダメージ。無理ゲーすぎる。こっから持っていくの。どうしようもない。風の導き。まあ負けかな。さすがに厳しいな、これは。少しだけ未来を見せて。ちょっと失礼。ベホイムスライム。へえ。調理器か。あ、出した。はい、皆さんお疲れ様でした。今回はビルドトルネコを使ってみたんですけど、いかがだったでしょうか。まあちょっとキラーマジンが使いたかったんですけどね、引かなかったですね。引けないもんはしょうがない。まあでも安定感はあるかなっていう感じはしました。ただちょっとフィニッシュが足りない。ずっとこう上から上から叩かれちゃうと、まあ正直厳しいデッキなので、皆さんの運に任せようかなと思います。気になる方は使ってみてください。よければチャンネル登録と高評価ぜひともよろしくお願いいたします。 Twitter のリンク概要欄に貼ってるんで、よければフォローもお願いいたします。それでは良きドラゴンクエストライフを。バイバイ。The Bay while you're alone. This girl's a wonder.